はい、ですね、今日は清瀬駅来てます。で、まあ、なんで清瀬駅来たかっていうと、実はあの新座って結構ね変な形しててこう、なんて言うんだろ う、 こうビヨーンと伸びてる場所あるんですよ。で、伸びた先っぽのあたりに清瀬の駅ありまして、で、ある一箇所集まってくる人って、まあ、ほとんどはまあ清瀬市の人なんですけど、新座市の人もやってきますと。さっき頭を切ったね、顎が痛いです。まあいいや。で、あのバスが出てて、バスもそのビヨーンと伸びていくと四季行くんですよ。まあ、いわゆる私の近くです。ということで今日活動ここでさせていただいてます。で、今ここね、あの駅と何だろう、スーパーつなぐコンコースみたいになってて、ここはね結構皆さん足早なんで、なかなかね手に取っていただけないんですけど、下のバス停のあたりは、まあ、結構皆さん足止めるん で、しかもここってもしかしたらね、チラシ配るの初めてかもしれない。清瀬多分ね、選挙してないんで、我々があの NHK で撃退しているとか、まあ、チラシ配るのここ初めてかもしれないんで、結構はけてます。一応私がね、今日ね、何枚用意したかな、400強用意して、通常だったら全部はききれないんですけど、なくなっちゃいそうなんで、もしかしたら80枚で終わるかもしれないんですが、まあできる限り頑張りますよと。で、まあ清瀬の方々も合わせてですね、お守りしたいと思ってますんで、皆さんよろしくお願いします。はい、では清瀬駅から NHK をぶっ壊す。